って事務局より説明を願います。委員長。浜岡局長。はい、それでは請願第29-2号、双子山の景観保全に向けての請願についてご説明を申し上げます。本請願は山本町内会対策協議会代表小田垣隆之氏他3名から提出されたものでございます。請願趣旨でございますが、平成26年8月に開発業者から双子山古墳のある山および山本古墳のある山一帯合わせて約4万平方メートルのうち富士山本62の位置ほか約3000平方メートルを一時宅地開発するとの住民説明会がありました。山本町内会はじめ地元住民は開発による土砂災害の危険性や景観破壊の懸念などの観点から開発に反対を求め市に対し要望書を提出してまいりました。一時開発予定地は土砂災害特別警戒区域を含む休憩者地です。旭山や大吉山から降り注ぐ雨水が流れ込む谷筋となっており、地質が軟弱で現在でも地滑りが起き竹が多く倒れています。本来なら調整地が必要なのにそれも作らないで3000平方メートルの開発がされれば近年多発するゲリラ豪雨の関係で大規模な土砂災害が起こらないかと懸念されます。開発予定地のすぐ下の富士協会附属愛知園は開園以来50年この地で子どもたちの幼児教育に力を尽くしています。今度の開発問題では危険な土砂災害から子どもたちや住民を守っていただきたく市府に対し開発中止の要望を出し訴えてまいりました。現在市による開発計画地全体の公有地化と合わせ国の史跡名勝指定等の取り組みを進めていただいているところです。開発予定地また双子山は宇治橋から見える大吉山に連なる山々であり重要文化的景観地域であり、その一部は特別風致地区で宇治上神社等の世界文化遺産のバッファゾーンでもあり、源氏物語の町にふさわしい景観を形成しています。双子山古墳は5世紀の古墳時代の貴重な古墳です。麓から眺めると双子ブラクダのように南北に並んでいるため双子山と古くから親しまれてきました。昭和43年の発掘調査で鎧兜をはじめ多数の貴重な副葬品が発掘され、出土品は京都府の文化財になっております。世界遺産を守る世界遺産を有する宇治市にとって市民の重要な遺産財産として双子山の景観を守る責任がありますとされております。要望項目と請願項目といたしましては、1速やかに国の指摘名称指定を受け双子山一帯を公有地化し景観保全整備すること、2市民の財産である双子山の歴史価値を市民に広く周知する取り組みを行うこと、以上でございます。暫時休憩いたします。参考人招致を行います。説明員席1列目を作ってください。参考人の方は説明員席にご着席願います。参考人として山本町内会対策協議会代表小田垣隆之氏の出席を得ております。この際参考人に対し委員会を代表いたしまして一言ご挨拶を申し上げます。本日は大変お忙しい中にもかかわりませず本委員会のためにご出席をいただき誠にありがとうございます。委員会を代表して心から御礼を申し上げますとともに忌憚のないご意見を簡潔に述べていただきたいと思います。お願い申し上げます。なお念のため参考人に申し上げますが、参考人は委員長の指名に応じて議題の範囲内で簡潔に発言し、
委員や執行機関に対して質疑をすることはできませんので申し添えておきます。参考人から資料配布の要請がありましたのでこれを許可したいと思いますがご異議ございませんか。それでは配布してください。請願でありますけれどもこの請願を出されるに至った経過や思い等について参考人のお考えをお聞かせください。小田垣参考人。山本町内会の小田垣孝之でございます。本日はまず、双子山周辺宅地開発計画につきまして開発計画地全体の公有地化、史跡名称指定に向けての取り組みをしていただいている富士市と今回山本町内会から提出させていただきました請願の紹介議員になっていただきました各会派の議員先生方に御礼を申し上げます。続きまして資料を添付させていただきました写真等の説明をさせていただきます。一枚目は前の写真は史跡太閤堤の土手から見た開発予定地、右の方は宇治橋から見た風景予定地の写真でございます。下の方は平成24年8月に南部豪雨によって特にこの開発予定地の谷筋から流れ出た大量の水が下の愛知園の園庭からまたさらに下の民家に流れ込みまたそれが下の道路にまた降り注いでいるというその状況の写真でございます。またその右の写真は開発予定地の上から見た風景です。釣りがどうも鮮明ではないんですけれども谷筋の竹が非常に多く焦げております。これは土が軟弱になってもすでに地滑りが起こっているという状態の写真でございますので、次の地形図を見ていただきますと、今回開発する周辺の古墳ですね、下が山本古墳、上の北墳、南墳と書いてあるのが双子山古墳でございます。これら開発予定地は走行線が非常に詰まっております。これでいかに急傾斜地であるかということをご理解いただけると思います。また谷筋も大変広く起伏に富んだ地形であることを理解していただけると思います。まあ、この図を見ていただいてこれからの私の答弁を聞いていただければ幸いかと思います。さて、平成26年8月に当開発計画が示されまして以来、地元山本町内会は土砂災害等の危険性と景観破壊の観点から開発の反対撤回を求め、たびたび京都府と宇治市に要望書を提出してまいりました。一時開発予定地は大きな谷筋や土砂災害特別警戒区域も含む急傾斜地が多く、大変起伏に富んだ地形となっております。平成24年8月には南部豪雨で志津川方面からの雨水がごう音とともに家に流れ込み大変な思いをされた方もおられました。
その後も台風が来た時などに谷筋からの水で床上浸水などの被害が、まあ、続いております。一次開発計画では11戸から8戸に住宅数が変わりましたが、上下2段に L 字型擁壁を入れられて作られるため、一番高いところの擁壁の高さは上下合わせて18メートルにもなります。しかもその上にさらに家が建つということになりますので、これはマンションの高さで、6階のぐらいの高さで合うということになります。また擁壁は地中に埋められているために、これで F 字型ですので伏流水の流れが変わってしまうんじゃないかと、一旦大雨が降れば地滑りで大規模土砂災害の可能性が大変危惧されます。この開発予定地の下には幼稚園児が通う愛知園や多くの民家、さらに下には救急病院である徳良病院もございます。加えてもし宅地計画が実行されれば、3000平米以内での大量の切り土、盛り土の処理はどうするのか、造成中に大雨が降った時の土砂流出の対処はできるのかなどの問題も懸念されるところでございます。私たちは平成26年8月に起こった広島の大規模土砂災害が今回の開発計画と同じ山裾からの無理な宅地造成が原因であったという教訓を学ばなければなりません。この時の被害は下の地域1キロに及び75名の犠牲者を出してしまいました。また景観についても、今回の一次開発だけでも山本古墳のある山の森の半分以上がなくなってしまいます。森がなくなり、山の高いところまで家が立ち並ぶ神奇な風景に変わってしまえば、宇治の大切な景観が壊れてしまいます。宇治橋から見える宇治川や周りの山々の風景は大変素晴らしく、京都の嵐山に匹敵する景勝地でございます。それが人々を魅了し、多くの観光客で賑わっております。また宇治市は宇治茶と源氏物語の町であります。開発計画地付近は宇治川とともに源氏物語宇治十条の大切な舞台の一つです。周りにはその中核施設である源氏物語ミュージアムをはじめ宇治十条の戸籍が点在しています。私が調べたところでは10個の戸籍のうち7つの戸籍から、大吉屋も含めて開発予定地の山々を望むことが、見ることができました。で、秋のスタンプラリーでも、この開発予定地の山々を見て多くの方が歩かれておられます。双子山古墳は5世紀の貴重な古墳でございます。この山から宇治川を見渡せるので宇治川の渡河点を守る豪族の墓と言われていますが、一説には都道の山に葬られたとも記載される応仁天皇の王子宇治の脇イラツコの墓ではとも言われております。副葬品が大変多く出土しており、どちらにしましても地元民にとりましては大変誇れる古墳でございます。最近古墳も含め歴史的なものが再認識されており、歴史女子や古墳女子などといった言葉が生まれるほどです。双子山古墳のような大切な遺産はこれからも後世に残さなければなりません。双子山を含めて開発計画地全体を防災につながる景観保全整備をしていただければ、新しい宇治の観光スポットとして注目されそうです。以上のような観点から今回の請願提出の理由を述べさせていただきました。ぜひとも開発計画地全体の公有地化を着々と進めていただきますようにお願い申し上げます。以上でございます。以上で委員長からの質問を終了いたします。失礼しました。次に各委員の質疑を行います。参考人に対しご質疑のある方はご発言願います。池田委員。ご苦労様です。
まあ、うちの会派として、まあ、やっぱりその宇治橋からの望む景観というのは非常に大事だということで、まあ、本当にあの守っていかなければいけない景観であるというふうに思っております。ちょっとあの一点確認なんですけども、西岸の項目が1、2、一番下に載っておりますので、この2つは分かりました。でこの西岸の文章の中に、まあ、本来なら調整値が必要なのにそれも作らないで云々っていうのはあるんですけど、決してこの調整値がじゃああればいいということではなくなって、もうそれは関係なくこの西岸 1,2 のことに沿ってやってほしい、まあ、計画自体を、やめてっていうお考えでよろしいですかね。小田垣さん公認まあ本当は多少の貯水池作ったところで、そんなに効果はないと考えます。本来ならばあの一括で開発して、隣の明星町ぐらいの、あの大きさの規模で貯水池も、大きく作られてますよね。あのぐらい作れば大丈夫なのかも分かりませんけども、とてもあの地形ではそういう大きな貯水池も作れませんので、たとえできたとしても無理だと思いますので、で細切れ3000平米以内の、細切れ開発をやっぱり企画されておるということで、まあ、作られたところで果たしてどんな程度の貯水池ができるかということも懸念されますので、まあ、結論から言えば貯水池を作ってもあまり効果はないだろうというふうに思っております。で今回の八軒の新入路につきのところがちょうど谷筋に当たってるんですよね。でそこに一番流れてくるのに果たしてどのように排水をして、やっていくのかなと。でその上も開発予定みたいなご図面もありますので、貯水池なんて一体どうなってしまうんやろうと。貯水池なかったらもう下に水が潜るばっかりで、なんぼ大きな配管作ってもとても無理だと思います。まあ、実質的にはもうそこはもう宅地開発できるような場所ではないと私は思っております。地形的にも以上でございます。池田委員、はい、よくわかりました。お写真をね見せていただいた住宅の中を突き抜けて相当の水が落ちてきているということで、はい、まあ、大変な状況だなと思うんですけども、このぐらいのその雨量、まあ、この突き抜けてくるっていうのは結構頻繁にあることなんでしょうか。そのかなり相当な雨量の時だけでしょうか。小田垣さん公認。その後も平成27年7月に起こります台風11号、9月ちょっと日は忘れたんですけど、これも台風の時ですね。その時も大量のこの谷筋からの水が流れまして、愛知県は床上浸水しています。で昨年の9月の29日、これも台風何号かちょっと忘れましたけども、そんなに雨は降ってなかったんですけども、これも同じように愛知県床上浸水しています。それと谷筋ばっかりじゃなくて、南側の開発予定で南側ちょうど万寿坂いうて、市道の10号線か6号線だったと思う、山本墓地に入っていく方の道なんですけども、その山筋は南側でもう、まあ、上から流れてきた水でしょうね、山からの自然に。それが非常に多くて、もう最近のゲリラ豪雨でもう土砂が崩れてきておって、大きな大木の根がもう根こそぎ見えて、もういつ公民館こけるんかっていう、こけてもええような状態でなっております。だからこの時の豪雨だけじゃなくて、もう近年本当にもうあの山はこのまま放置しておったら非常に危険じゃないかなというふうに思いますし、でまあ一時ちょっとものすごく木が生い茂って、富士山市に言うたんですけども、それはもう業者の持ち物なんで業者に言ってくれということだけだったんで、私たちはもうどうすることもできなかった。で今の
災害のについても雨についてもこんな危険なところを見ながら言うこともできないし、業者に言うてもどうすることもできないし、開発されても怖いしということで、もうどうしようもない、いつももう恐怖を持っているような状況が続いております。以上です。あの景観もさることながら民家がねかなり近くにありますので、そこにあの普段から少し本当に何か対策を考えなければいけない年ではないかなと思います。以上です。はい、他に質疑はございませんか。よろしくお願いします。で 今はですね、池田委員の方からですね、まあ、あの災害に関することに関して質問があったんですけども、あのまた違う観点から、あの請願の項目の2項目目なんですけれども、まあ、あの地元の町内会におきましては、まあ、自身においても、臨床していろんな活動を取り組みされている中でも、やはりですね、あのこういう、景観をしっかり見ていくために守っていかなければいけないという思いで今回請願出されたと思うんですけれども、その中でこの2番の支援の、第3回の人小山の歴史価値を、市民広く承知する取り組みを行うことだと思うんですけども、やっぱり、私どももやっぱりこれは宇治市の宝ということで、宇治市全体としてこの価値のあるものを守っていかなければいけないと思うんですけども、やっぱりこれを政府項目2に入れられたということは、まだまだそういったですね、宇治市全体としてこれを守っていかなければいけないという思いは多分あったかと思います。この辺はもうちょっと詳しく何かあればお聞きしたいんですけれども。小田垣参考人、付近の方々もどんな重要な古墳は、ものが古墳の中にあるかということは、昭和43年の発掘されて、まあ、初めて知られたようなもんやと思います。それまでは、まあ、開発予定地の山本山古墳がある山みたいな、まあ、付近の住民のものにとっては里山みたいな感じで、まあ、セミやウグイスやどのもの本当に里山みたいな感じで、そんなに重要なものが眠っているような古墳という認識はさほどなかったんじゃないかなと思いますけども、まあ、これがやっぱりすごい、一説には宇治の牧平塚様の、まあ、眠っているというようなものみたいなことがこう皆さんにもう周知されてますので、ここはやっぱり付近の住民はもういつ もう大事な山やと、山大事な古墳やというふうな認識はされているの でやっぱりこんな京阪の宇治駅からでも近いですし、でそんなところにこういう立派な古墳でも、宇治の発祥地みたいな宇治の牧平塚様というふうな、もし方が眠っておられるんですから、宇治にとっても大変重要な遺跡やと思いますので、それをもうみんなにもやっぱり住民の方にも知っていただきたいという願いですね。まあそうですね、5世紀の古墳時代のやっぱりからの悠久の歴史ロマンみたいなものをあそこで感じてもらうようにしていただければいいんじゃないかなと思います。で、まあ、もう開発に関しては言いますと、こんな大切なところを壊してまで宅地開発する必要は全くないというふうに考えております。以上です。他に堀井、はい、どうもご苦労様です。自民党議員団の堀でございます。まあ、今回請願をご提出いただいたこの経過ですね、またまあここまで請願を出されるまでのご尽力にね、まずは敬意を表したいと思っています。で、まあ、私自身もまあ個人的なことを言いますと、ずっと宇治市都道で生まれましてね、育ちましたので、まあ、あの辺りに二子山、大吉山と言いますとね、昔からすごく馴染みのあるところでもありますし、同級生にも愛知園を出た仲間もね、おりますしね、非常にその思い入れの懐かしい場所でもありますね。で、まあ、
そういう双子山大吉山あの周辺の景観保全ということなんですけれどもね、これまず一つはやっぱり景観を保全していかないといけない、宇治市の大切な財産である景観を保全していかないといけないと、こういう観点と、でもう一つはやっぱりその地域住民の皆さん、また愛知園のに通う、職員の皆さん、あるいは児童の皆さんの安全対策の問題がやっぱりまず2つ大きな問題だろうと思いますね。でただ一方でそのやはりいわゆるその法廷内、いわゆる合法的な企業活動を、どこまでね、例えば制限ができるのかと、こういうところのすごく、その難しいところはあると思うんですね。ただそれをきちっとその双方にとっていい形でクリアするためにはいち早い史跡指定と、こういうことが僕は一番望まれていくことだろうと思うんですね。でそういった意味については、その面の要望を市府に対して開発中止の要望を出されてこられたということでありますけれども、これ具体的にどんな形で要望はされてきたんでしょうか。はい、小田垣さん公認。当初、この開発計画が示されましてからもう早急に住民たちで考えて、何度も市役所の開発、開発の方に行って聞いたんですけども、一番初めの時はもう 80% 市街化調整区域ではないので、80% 建てられると。でもうちょっとして行ったら、やっぱりそういうの納得できないんで行ったら、今度はもう 100% 建てられますよと、どうぞ建築してくださいというところなんでというふうに言われて、当初町内会長されてる方ももう全員がもう全部反対だったんですけども、もうそう言われるともう反対ということができなくて、だどうしたらええもんやろうなということで、署名やら集めてでやっていこうやないかと。で山本町内会としてはできないけども、近隣周辺住民ということで、反対署名も、45名で、大垣と町内会とかご存知だと思いますけども10件ほどしかないんですが、ちょっと飛び切りになってるみたいで、とかもう他の3班、その近隣周辺の家の子もちょっとポスティングしまして、36件、合計45名の署名とかをいただいて、で近隣周辺住民、山本町内会も含めて開催協議会というのを作りまして、で京都府の土木事務所と宇治市さんに、これはこの時はおそらく陳情書やったと思いますけども、陳情書という形で出させていただいております。それが26年の12月の24日ぐらいに出させていただいてます。でその前にも、26年の9月には府の山城北土木事務所で、9月9日には宇治市長山本正さん宛てに、要望書を出しております。でちょっと逆行しますけども、その前に IGN さんが26年8月11日には宇治市、京都府並びに、山城土木事務所へ反対撤回の要望書を提出されております。80、100% 絶対何番反対しても無理やと言われていながらも、やっぱり自分の民としてはやっぱり納得いかない、やっぱり災害怖い、景観を壊せるのが嫌やという思いでずっと続けてまいりました。でところが多少だいぶ多少というかだいぶ理解、市の方も理解していただいたのか分かりませんけれども、今度は平成27年のもう4月にはもう山本町内会全体として初めて署名もあれですけれども、要望書、反対であるという要望書を出すことができました。その頃はもうだいぶ辻さんの方もちょっと理解されたみたいだと感じます。で町内でもやっぱり自主防災会も、
設立いたしました。で、あとはもうずっとこの問題に関しては、あの山本町内会としてはもう開発反対であるということをもうずっと続けていこうということはもう決意しております。そういう、まあ、今までの流れでございます。ありがとうございます、はい、まあ、もう非常にこの計画、開発計画が持ち上がってからですね、非常にいろいろご苦労をいただいてきたということもよく分かりますし、またあのその当時のですね、開発指導課ですかね、の対応について、またこれはまたあの当局とのやり取りの中で質問をさせてもらいたいと思いますけれどもね、まあ、あのまあそういう状況の中ですね、非常にあの地域の皆さんのまあ力を結集されて、まあ、今のこういう状態まで活動を続けてこられたと、まあ、そういうところにやはりその、まあ、議会 の、 その一般質問の中でもね、市長から前向きの一定前向き の、まあ、あの答弁が出たりですね、まあ、あのこの前もこの党委員会でもこういうどうやったか、どうしたらこの、うん、まあ、景観も守りながら、買収もできるのかとかですね、まあ、そういうこともいろいろご報告いただいたりと、まあ、こういう経過になってきてると思うんですけどね、まあ、ただやっぱり怖いのは、そのもし町内の活動とかそこで最初の段階でもしやめられていたらね、これじゃあ開発の手続きがどんどん進んで、あのそういう大変危険な開発がね進んでいたのかなと思うと、まあ、それはまあいわゆるさっき申し上げました合法 法律の範囲内で建築基準法に違反しないということはあるにせよですね、おっしゃるようなそういう危険な開発になっていたのかなということを思うと、まあ、少し怖い気がいたしますね。で、まあ、あのいずれにしてもね、まあ、今回ご請願をいただく中で全ての会派があの請願に賛同してですね、市長会議員を出しておりますのでね、まあ、あのこの後議会としてもしっかりとですね、あの皆さんのご意向もあのお聞かせいただきながら、かつその企業活動ですよね、この企業活動をしっかりとですね、あのとの何て言うかな、そこのに不利益が出ないような形で双方がうまくいくよう、つまりまあ名称指定ということにそれがなっていくんでしょうけれども、その方向に向けたね、あの取り組みも進めていきたいなと思っています。ということでありがとうございました。他に岡本委員、はい、こちらの方の請願の件名を見させていただきますと、双子山の景観保全に向けてっていうふうな請願になっているんですけれども、今のご説明もいただきまして、こちらの写真も見させていただきましたら、景観を保全するだけではなく、の土砂災害の特別警戒区域にもなってます。もう急な傾斜地であるということでありましたり、地質が軟弱である、この右下の写真のように竹が倒れるような、そういった場所で行われる開発がどうしてもやはり不安であったりとか、お住まいになられている方の今後大規模な土砂災害が発生することに対しての、大変な心配をさられているということがよく分かりました。それに対して請願の項目には、先ほど池田委員からもありましたように、特に土砂災害の危険性などのことの請願内容ではなく、まあ、双子山の景観保全の方を中心に2点項目として上がっているんですけれども、やはりこのこちらの項目の方の請願が財産である双子山の歴史を周知世代で守るってなりますと、開発がされないっていう形になりまして、そうなりましたらやはり皆さんが心配されている土砂災害など守れるかなっていうふうに思います。本当に景観を守る以上に、そこでお住まいになられている方の安全なことを考えて、これからもしっかりとこれについては議論し、請願についてしっかりと考えていきたいと思います。本日はご苦労様です。あ、はい、ここです。他に坂本委員、はい、今日はどうもご苦労様です。まあ、先ほどから他の委員からも請願者の方からも意見出てるんですけども、
素朴なところね、双子山は地域住民の方にとってね、まあ、日常的にどんな風にね意味を持っている、まあ、その生活に馴染んでというんですけどね、どんなあの山なんでしょうか。小田垣参考人、先ほども言いましたように、双子山ももちろんですが、山本古墳のある山も合わせてもう地元民にとっては里山です。私はまだ住んで、20年ぐらいしかならないんですけども、もう堀先生もおられるように、もう生まれた時からそこに住んでおられるという方もおられまして、もうまさにいつもここは里山へ、夏はセミが鳴くホトトギス、ほんで春はウグイスで、もちろんイノシシやシカも出ますけども、もうほんまに里山です。ほんで一時ね、なんか戦争の時に軍事調達のためにあそこに生えてる山の木まで切られたというようなことがもうあったそうですけども、まあその時もなんや子供をやって山よう上がったり遊んだりしたもんやというふうな、もう古くから住んでおられる住民の方もの話も聞きます。でまたあそこはね、まんじゅう坂といいまして、志津川の方まで抜けられる道は東海自然歩道でありまして、多くのハイカーたちも歩いておられます。僕らもよく散歩するのに、山本墓地の方からずっと観音さんの土地をちょっと勝手に歩けば明星町の方にも通じる。でまた大地山登るにしても、別に向こうの 本筋から登らなくても、こう山道でこうちょっと行けば大吉山にも上がれるという、もう本当に自然の多い、まあここらではちょっと、まあ、大きな山は旭山へどうのこうの行かなくても、ちょっとしたもう散歩、まあ、ちょっとしたハイカーの道にもなりますし、あの辺ほんまにのどかで、本当にもっと整備されたらもっと多くの観光客とかそれハイカーとかも訪れて、もっと、ね、今議員が言われたように、もうなんぼ古墳公園に行ってもらうかどうか分かりませんけども、そういうふうに整備されても、今の一応やっぱり、災害が起こらないような、もうちょっと整備をして防災につなげていただければ、素晴らしい宇治市のもう一つの観光スポットにもなるかもわからないし、大変重要なところではないかなと考えますね。さわらびの道から、宇治神神社、源氏物語ミュージアム、双子山古墳、さらに、三室土寺とこう続くような観光の道路ができれば、ね、素晴らしいところだと思いますし、まあ、住民のみんなにとってもまた歓迎することだと思います。坂本委員、富士市が発行、教育委員会が出している、委員会と承認の書面ですけれども、先ほどからもありましたけれども、昭和43年の頃ね、発掘調査をされているんですけれども、そこにたくさんのこの出土品が書かれているんですけれども、こんな風にも書かれております、発掘調査によって明らかとなった双子山古墳の内容は、古墳時代中期における当時の状況を究明する上で重要なものであるということで、その中に武具だけでなくって農耕のいろんなものも入っていたりとか、その当時の生活状況を伺い知る上で非常に重要なものがたくさん発掘されたということで、まあ、だからこれ中、わずかの間でちょっと休止しているから、これからまたねさらに調査をすれば、もっともっと貴重なものが出てくるのかなというふうに期待をするところなんです。まあ、そういう山で古墳であったということをね改めて思っているんですけども、まあ、そういう面で町内会の皆さんがそういう価値のある山やなっていうことも認識して、里山だっていう感じで日常的にこう親しみ
ている山だというのね、まあ、非常によく分かりました。それでもう一つお伺いしたいんですけどね、この写真を提供していただいて思うんですけども、まあ、この間ね、豪雨災害が非常にきついということになっているんですけど、宇治市 の、 防災マップ、土砂災害のマップで見ると、あそこはもう特別なんていうかな、特別警戒災害特別警戒区域ということで、土砂災害の特別警戒区域ということになっているんですけどね。で、まあ、そういうかなり の、 まあ、古墳山 の、 ところ下のところにあって谷筋があってということでおっしゃってて、まあ、すごいこう被害が出ているということで出されているんですけども、それでね、京都府とか宇治市に対しても、まあ、開発の問題もさることながら、この土砂災害の対策についても要望されてきたんでしょうか。小田垣参考人。そうですね、結局志津川のところから、まあ側溝がね、ちょうど山本古墳の山本古墓、山本墓地ですから、あそこの横にね、志津川の方からの山の水がこう、あそこの谷底にね、谷筋にこう流れるように側溝みたいなのが作ってあるんです。それはちょっといかがなものかと言うて、まあ実際にもなんか一回言ったかなというような記憶なんですけども、それは本当に大雨が降るときはものすごい勢いで、そのこの開発予定で谷筋に流れております。でそのことでは秋月議員さんにも地元なんでお願いして定義ですか、やっていただいています。で、まあ、結構大きなその水が流れてくる要因の一つだと思います。まあ、それ以外考えられるのは、まあ、市には直接は言うたか言うてへんか分かりませんけども、一応一度ね、皆さん大吉山の展望台行く部頂上に近いところにね、までちょっと足を運んでいただいたら分かるんですけども、ちょうどこうすり鉢状になっておりまして、まあ、あれはなぜすり鉢状になっているかいうと、えぐれてきてるんです。で、えぐれてきてるということは、そこが水の通り道になっているんです。で、その下がちょうど山本墓地やら、今度開発地のところなんです。だからもう一体となって落ちてきてるんです。僕も散歩してるときに前なんか世界の百名山を皆踏破して言う登山会に偶然ありまして聞いたんですけども、大吉山のその展望台行くまでのそのそこに今話してたところはいずれ近くに潰れて東海市場で登れなくなるよって、もう世界歩いてたらすぐ分かりますって言われるぐらいもうだいぶ傾斜がきつくて崩れてきてます。だからその辺もよく考えてね、まあ市には直接要望書とかその辺は出してないんですけども、もうまあ防災のため合わせて考えていただけたらなというのはもう大きな希望ですね。なんぼこの今言ってるところだけが改善されたところで、もっと上にも災害の元が飛んでいるとは思います。坂本資料でこの竹がね、こうかなり倒れてると思います。地盤がかなり緩んでるっていうのをね、これを見ててもよくわかるんですけども、まあその、まあ、指摘してこういう力と合わせてその防災上どう整備するのかっていうことも合わせてね、市の方にも考えていただきたいなっていうのを非常に強く思いました。それとやっぱり先ほど広報をね、市民にもっとこの価値を知らせてほしいということでおっしゃってて、まあ、先ほども言いつつもありましたけども、それすっごい大事なことやなというふうに町の方も取り組んでいかれると思うんですけども、そういうことが、まあ、こういう時間ってなるとやっぱり税金の投入もありますから、
そこをやっぱ市民が広くその価値を知っていただくというのはものすごい大事ですし、やっぱり地元の人がまあ大いにちょっと声を上げていただいてね、あのやっていただきたいなって、議会の方もあの議員の人もやっぱやっていきたいなと思ってますので、よろしくお願いします。ありがとうございます。他に質疑はございませんか。別に内容ですから以上で参考人に対する質疑を終結いたします。この際参考人に対し委員会を代表して一言御礼申し上げます。本日は大変お忙しいにもかかわり、中にもかかわりませず本委員会のためにご出席をいただき参考意見を述べていただきまして感謝申し上げます。ありがとうございました。本委員会といたしましてはただいまのご意見を今後の委員会審査に十分生かしてまいりたいと思います。本日は誠にありがとうございました。暫時休憩いたします。参考人の方はご出席のお答えでございます。続き委員会を再開いたします。次に当局から意見等がありましたらご発言願います。木下部長。二子山古墳周辺の景観保全につきましては、この間、本常任委員会におきましても何度かご報告もさせていただいたところでございます。本市といたしましてもこの二子山古墳周辺の景観につきましては大変重要であるというふうに認識をしているところでございます。一方当該地につきましては、平成27年の3月に、開発事業者より宅地開発の事前協議書が、本市に提出をされているところでもございます。この場所は、先ほどもございましたように市街化区域でございますので、開発が可能な、場所でございます。本市といたしましては、そういった場所でございますことから、対応につきまして大変苦慮をいたしているところでもございます。現状におきましても開発が中止されたという状況ではございません。こうした中で私どもといたしましては京都府たらびに国の文化庁ですね、の方々ともご指導をいただく中で、なんとかこの景観が守れないかということでご相談を兼ねてからさせていただいてまいりました。そういった中で現在先ほどもございましたように双子山古墳の史跡指定、それから周辺の山々の名称指定に向けた取り組みを進めているところでございます。今回の請願の内容でございます景観保全、そしてこういった歴史的価値を広めることにつきましては我々も同じ思いでございます。こうした中で指摘してあるいは名称指定につきましてはまだ少々時間もかかることかと思いますし、その間我々もしっかりと、文化庁並びに京都府との協議を進めてまいりたいと思いますし、それから市民の皆さんへこうした価値をいかに知っていただくかという取り組みにつきましても、この3月26日には、双子山古墳フォーラムというのも開催させていただく予定としております。そういったことを通じまして、なんとかこの景観保全につながるというふうに期待しているところでございます。どうぞよろしくお願いします。暫時休憩いたします。ちょっと説明します。委員会を再開いたします。これより質疑を行います。質疑のある方、お知らせがあります。特に質疑はありませんか。西会
うちの方でも全力で取り組んでいかれるということなんですけれども、こちら名称をしてですね、やっぱりいち早くやっていかないと、開発が止まったわけではないということなので、いつまで向こうが待ってもらえるかとかですね、で名称指定をしても確かに業者の持ち主がですね、使う方の許可がなければどうしてもできないというようなことがあったと思うんですけども、そのことについてちょっと今まだ触れられてなかったんですけど、まだ現段階的にはいつ頃になるとか、この問題解決でどういう流れで、いつ頃までにこう出来上がるんじゃないかというところまではまだ見えてないんですけど、ちょっとどういうふうに思われているのか。広瀬部長、流れとしましては、現在、名称につきましては名称を名称としては宇治市名称総合調査指導委員会というのを本市で設置いたしまして、そこで、名称としての価値があるかどうかということをいろいろご議論いただいているところです。でそういった内容が一定まとまりますと、文化庁さんに、名称指定に向けた申し出というのがありまして、その申し出が文化庁さんの方で受け入れられて、文化庁の中でもですね、文化審議会という審議会を持ちますので、そちらに諮られた上で、答申が出るというような流れになろうかと思いますが、我々が文化庁に対する申し出をしようといたしますと、土地所有者の同意がとっても必要になってまいります。この同意のめどというのが現在のところまだ立ってないというのが現状でございますので、具体的な日程についてはまだ、はっきりとしていないということです。西川委員、なかなかはっきりしないということなんですけど、多分全力で向こうもいつまでも待ってられないというのもあるので、僕としてもほんまにできる限りの速さでやってもらっていると思うんですけども、その辺はしっかりと任せていきたいと思うんですけども、もう一つですね、この請願項目の2番目のその歴史的価値をこうやっぱりこう周知するっていうのが2番に上がってるんですけども、宇治市としてもそのことに関してもいろいろな周知に向けてやっていかれるということなんですけども、今現段階の関心というのはやっぱまだ少、宇治市全体でいうとまだまだこの双子親子に関する関心というか、この景観を残していかなあかんという動きというのはあまり見受けられないですね。どうでしょうね。はい、宮下部長、双子山の発掘というのが昭和40年代でございまして、大変古うございます。でその時にかなりいろんなものが出土いたしまして、でその時にはかなり古墳との出土品についてパンフレットや冊子、本なども発行させていただく中で、いろいろ周知にも当時は努めたということでございますし、合わせて今回先ほども少しご紹介いたしましたけども、この3月にもフォーラムを開催させていただく予定としておりまして、現在特に人数制限が会場の都合でざっと200人ぐらいだと思うんですけど、もうすでに昨日の時点で百数十名の方にご応募をいただいておりまして、私どもとしては、この双子山の景観あるいは古墳、そして名称については非常に市民の方からもご関心を受けられているのかなというふうに思っております。西川委員、やっぱり全体の宝やと思いますので、やっぱり皆さんでこう盛り上げてこの、名称指定にしていく原動力とするともにですね、その後もしっかりですね、観光とかにも使えるような形でしっかりと活用できるように、周知活動っていうのをしっかりとやっていただきたい、と思います。と要望で、先ほどからも話があったんですけれども、やっぱりこの請願項目にはないんですけども、この宅地開発する前からですね、この水害だとかですね、土砂崩れの危険区域になっている部分なので、その辺についてもですね、やっぱり地域住民に住まれている方ですね、安心して住んでいただけるだけにも、そのことについてもしっかりと災害についてもですね、しっかりと対処してもらえるようにこちらも要望しておきたいと思います。以上です。他に質疑はございませんか。堀井、いくつか聞かせてもらいたいんですけどね。まず最初に先ほど参考人 の, お話にもありましたけれども、最初の段階でね、
町内としてその開発指導課に行かれた時にね、もうこれも 80% 立ちますよと、いわゆる開発市街化区域なので立ちますよと、まあ、で2回目行かれた時にもこれはもう 100% 立ちますよと、まあ、いうことで簡単に言うと門前払いですよね、いう形になってると思うんですけれどもね、この対応について問題がなかったんでしょうか。木下部長開発指導を担当する部署としては現在の法令等に照らして、どういう場所なのかということを多分ご説明させていただいたのではないかなというふうに思っておりますが、部全体あるいは市全体としましては、その時点でもすでに重要文化的景観の選定をいただいていたり、そういったことで景観保全については、やっていきたいという思いはございましたけれども、具体的にその時点では守る手法が見出せていない状況でございましたので、対応としてはやむを得ないものではなかったのかなというふうに考えています。それは、やむを得ないという、ね、ことですけれども、ただやっぱり部全体市全体であそこの景観は保全していかないといけないんだというね、そういう共通の認識がありながら窓口でそういう対応をされるということについてはね、少しその問題があると思いますね。ですからこれはここだけの話ではなくてですね、やっぱりその中期的長期的に考えた中で、いわゆる窓口を対応される方に対して、どういう形で、ね、市民の皆さんに対応されるかということについては一定のその何て言うかな、指導っていうか、そういうのはやっぱり必要なのか。でまた逆に言うと、その部窓口を対応された方に対してはひょっとしたらその部市全体の認識が窓口までは行ってなかったっていう可能性もありますわね。だからそのあたりはやっぱりその市長もしくはね、幹部の皆さんがお考えになっていらっしゃる共通の思いがあるとすれば、それをやはりその直接市民と対応されるところまでね、しっかりと行き渡らせていただきたいなと、これはまず思いますね。で、これ今国文化庁へこれからその史跡名称指定に向けてね、進めていかれる。しかしこれ実際にその土地所有者とそのあたりの合意ができてないから、進んでないと。で、先ほどご説明いただいたように開発が止まっているという状況にはないということ、逆に言うと開発が進んでいるということですわね。開発の準備が整っているということだと思うんですが、結局その合意しないできないっていうのはね、今どういう話し合いになってて、どこで合意ができていないでしょう。簡単に想像するに、要はその買収の価格、お金の値段がこう合わないのかなということを単純に思うんですけれどもね、今どういう話をしててどこが合意できてないのか、少しお聞かせいただきたいと思いますね。平野副部長。開発の事前協議が出てきて、でその時に古墳の話であるとか景観の話をさせていただく中で、当初から私の方が事業主の方と折衝をしてきたという経過がございます。でその中で、事業者さんにしては行って投資して事業をしようということで相当の金額の投資をされているということなので、ビジネスをするためにお買いになった土地ということについてもしっかりと認識してますということもお話をしつつ、我々としてはその景観なぜ守りたいのかということについてもしっかりとお話をしてきたつもりです。現段階では事業主の方もその景観を守りたいといううちの市民なりうち市の方の思いというのは理解をしていただいてますし、二子山古墳というのが、自分が最初に思ってたよりもすごい古墳なんだということは冊子等もお読みになったようですのでよくご存知です。でその中で今後どうするのかというのをしっかりと宇治市の方とも正面向いてお話をするというスタンスで今いらっしゃいますので、開発が進んでいないというのが現状でございます。ただ事業主さんの方からは、ビジネスとして手に入れたとですので、事業を中止やめたわけではないよという中で、じゃあ宇治市とどういうふうに今後話をしていったらいいのかということで、市役名称の話についても
事務さんの方にもお話をしているところです。その中で今お話ししましたように、あの同意を取るときには当然法の網がかぶることについて同意することになりますので、事業主さんにしてみたら不利益になる話であることは当然ですし、そのことについてもしっかりとお話をしていますので、それをどういうふうにうち市の方が、カバーしてくれるのかという条件的なものを、ね、しっかり示してもらわないとなかなか同意ということには至りませんよということになっています。そこで止まっているというのが現状でございます。で、我々としてましては文化庁との話を進めていくために、今もあの用地則にも話していただいてますし、文化庁の方からいただいている宿題を返すために、一部あの発掘調査も引き続きやっているところでございます。で、そのあたりも準備を整えて文化庁ともしっかりと協議をしていく予定にしておりますので、まあ、あの修正あの同意をいただくとなりますと、どこまでね、指摘名称の範囲を広げていくのか、あるいはそれに関係する地権者の方が他にもいらっしゃるのかということもしっかりと把握する必要がありますので、今その準備ということで、用地測量、それから一部発掘調査を進めて、少しでも早く前に進むように努力しているところでございます。まあ、いや、おっしゃってることは分かるんですよ。分かるんですけれどもね、その当然事業者からするとですね、おっしゃるようにビジネスですよね。で、ビジネスなので、宇治市のその大事な財産であるということはまあ理解されるけれどもね、当然そこの土地を取得されるのに、それ相応のやっぱりお金を投資されてるわけですよね。で、今度はそのもちろん同意をしてほしいという相談をされてると思うんですけどね。同意してもらおうとすると、要はその法律の網掛けがかかった段階でもうこれ開発ができなくなるわけですから、そこのまず投資をした部分に対するいわゆる補填をしないといけないですよね。で、今度はじゃあ本来はなぜ開発業者ここで工事をするかというと、まずその土地を買います、そこに住宅開発をして、その住宅が売れるという見込みを立ててこれ開発をされて、そこから利益を得ようという、これは企業活動、まあ、いわゆる合法的な企業活動ですよね。で、これをいわゆるその市の思い決意の中でこれを合意いただこうとすると、やっぱりまずそこに先行投資されている部分の費用、未来のものはやっぱり提示しないといけないでしょうし、ひょっとしたらその先の利益保証ですか、まあ、こういった部分もしないといけないのかもわからないと、もう単純に仕事の感覚で言うと思いますね、それは。で、それを宇治市として今後これから先ですよね、どういう形でその話し合いを前に進める。だってそのこれもはっきりしてるじゃないですか、争点はもうそこの部分だけだと思いますよ。要はそのいくらで買うか、うち、ね、例えばA という会社は10で買ったんだから10で買いますよと宇治市が言うのかね、いやいや10で買ったけれどもうち15になる予定だったんだと、でそこでじゃあ15にするのかね、とはいえですよ、これやっぱり原資は税金ですよ。ですからこれ市民理解がね当然得られるようなそのきちっとした説明が必要ですよね。ですだからこれを結局どう進めていかれるかで、まあ、これ請願ね通りますよ、この先言うなあかんのか分からないけど、それはもう大体通りますわ、これね、みんながこれ賛同してるんですからね。で、通っていく中で、速やかに国の指摘名称指定を受けてくれて書いてるわけですよね。それを受けるためにはその条件話を早く進めてくれと、まあ、こういうことになると思うんですけど、そのあたりどうなんですかね。現実的なその要は話し合い、僕たちその話し合い見たわけではないのでね、温度感が分からないのでどんな感じなんですかね。どこまで見ていいんでなかなか用地交渉中の案件でもありますんで、具体的な話は申し上げにくい部分もあるんですけれども、先ほど堀委員がおっしゃったように非常に、まあ、内容としてはシンプルな話になります。で、そういうことからすると我々はやっぱり市民の皆さんからいただいた税金、あるいはその国からいただく補助金をもとに、用地を買わせていただくことになりますので、おのずとその用地の価格については、公平なというか公正な価格を求めていく必要があるかと思います。
でそういうことをしようとしますと、まあ、当然ながらの土地の評価をどうするかとかが通常の予知場所と同じような手続きが必要になってまいりますし、合わせて土地の面積もまだ確定できてないというのが実情でございまして、現在土地所有者さんのご理解をいただく中で周辺の境界測量、まあ、境界を確定していく作業を進めているところです。で当然ながらその価格の話になりますと、予算を伴いますので、この議会の皆さんにも十分ご説明する中でご理解もいただかなあかんと思っておりますし、そういった手続きに向けて、着々と進むように最大限の努力をしているところでございます。まあ、もちろん交渉中の話ですけど、今なんぼで交渉してますねなんてね、そんなことは、まあ、聞けへん、承知してもらえへんと思いますけれどもね。ただところやっぱりいずれにしても購入されたらですね、予算、補正予算を組むわけですから、明白になるわけですからね、まあ、どのタイミングで報告されるのか別にしてですね、まあ、早い、できるだけ早い段階で、まあ、それ合意ができるようなですね、交渉をしていただきたいと思いますね。で一方でね、で今度はその、まあ、史跡のその合意が、史跡指定に向けた動きに向けてのね、合意ができたと。まあ、いろんな諸条件整ってできたということを前提で考えたときに、今度この市としてはね、じゃあ今のその危険を伴う状態になっている古墳の、まあ、周辺の該当地域を整備する必要がありますよね。でこれをどう整備されていかれるお考えですか。そもそも僕はやっぱこれプランがまずないとね、例えばその国や文化庁に対してもですね、こういう形で史跡を保存していくんだっていうことをやっぱプランを示さないといけないと思うんですよね。でそれはどの程度お考えなんですかね、今。木下区長。現在、まあ、史跡指定、それから名称指定に向けた価値付けの部分の検討を進めさせていただいておりまして、現段階で整備のプランというのは持ち合わせておりません。いずれにしてもそのようやく現地の調査といいますか、今までなかなか中に入ることすらままならなかった状況から、ようやく地権者さんのご理解を得て今、私どもも直接入れるようになった状況でございますので、まだまだこれから調査もしていく必要があるかなというふうに考えております。まあ先ほど来参考人の方からもね、いろいろ、まあ、お話伺うと、いろいろその危険な箇所、災害が、ね、起こりそうなことが予見できる箇所もあるようですのでね、そのあたりは、まあまあ、事業者さんとの、まあ、話も進めながら並行してですね、やはりまずその応急的な対応はまず進めていただきたいと思いますね。やっぱりその土砂崩れが起こりそうで、すでに小規模なものが起こっているというようなことも、まあ、ご指摘いただいてますのでね、そのあたりがその後悔先に立たずみたいなことにならないようにですね、しっかりやっていただき、言葉の使い方間違ってますから、ね、今おかしいのかな、後の祭りにならないちゃうな、なんか まずその予見できることについてはね、できることをやっぱりしっかりやっていただきたいと思います。で一方ではね、やっぱりその法律の下でのね、自由な企業活動っていうのは、僕は一方ではこれは、まあ、保障されるべきだと思ってるんですよ。だけどそこはやっぱりですね、その市がそこも踏まえて今回この史跡指定に向けて一歩踏み出すっていう決意を固められたのであればですね、そこはやはり業者さんともですね、真摯な話し合いをしていただいて、事業者の方にもご納得をいただいて、でやっぱり問題なのは、ね、時間だと思いますね。できるだけこれ速やかに、できればもうね、この年度内にもね、まず一定 の合意というところまではね、必ず持っていただきたい。でやはりその町内の皆さんのご安心をね、一日も早く、まあ、その確保していただきたいなというふうに思いますけど、そのスケジュールどうですか。木下部長。まあ、この間、事業者さんとも私も直接お会いしましたし、いろんなお話し合いも継続して進めていくところですけども、委員おっしゃるほど簡単ですが実はございまして、我々も今努力をしている最中でございますので、ぜひご応援いただければと思います。別に簡単に応じるわけじゃないですよ
ただ簡単に持てないというのは、それはやっぱりお金の問題とかね、まあ、いろいろそういう条件の問題だと思いますが、やはりそれはもうやっぱりそのことは承知でね、やっぱりその守ろうという意識をまあ固められるんであればね、それはもうしっかりとね、それもやっていただきたいなと思いますし、まあ、先ほど来申し上げてますように、やっぱりそのできるだけスピード感を持ってですね、本当にやっていただきたいなということをまあお願いしておきたいと思います。以上です。坂本委員、はい、一つ不思議なんていうか、思うのは、ここね、景観重点地区ですよね。で、特別風致の地区でもありますよね。まちづくりの観点では、景観の観点ではそういう非常に重要な指定を受けている、まあ、特別風致は一部とはいえね、そういう場所でもありますし、まあ、近年ゲリラ豪雨で大変な被害が出てるんですけども、まあ、土砂災害の、まあ、さっきも言いましたけど特別警戒の区域でもあるということであったんですが、先ほど来堀さんの方、堀委員の方からもありましたけどね、河原指導官の方ではもう市街地それで 100% これはできるんだっていうね、私もこの住民の方にしたらここは重要景観の特別風致もいろいろかかってるしね、そういう土砂災害の関係ではそういう警戒区域にもなってる、そんな簡単にはそんな許可は下りひんでっていうのが普通の感覚やと思うんですけどね、これはどうなんですか。それはその開発指導課の職員の認識が、まだそこまで至っていなかったんか、それともそういう景観地区の指定とか風致地区の指定とかがあっても、これは地権者の利益を優先というかね、そういうか、それはもう止めようがないんだということになるんですか。どうなんですか。失礼しました。黒園課長。はい。この、住民の方々との話のとしてはですね、確かに止めることは難しいということは言ってると思いますが、ただその条件としてですね、関係の法令、そういったものがに行って、その基準に会えばということでありまして、まあ、当然今おっしゃられた通りですね、他の、景観とか風致、またその他のですね法令があるんで、それと当然都市計画法が一番開発の基準がありますので、そういった基準に適用したものであれば止められないということで説明をさせていただいております。坂本委員、職員さんであればそんなん当然ね、そこまでおっしゃいますよね、はっきり言うとね、野放しでいうことにはならないんだと思うんです。それで、ね、一つお聞きしたいのはね、まあ、住民の方は、風や死に対して陳情書や要望書も挙げてきたけども、なかなかストップしないということで、まあ、今回も請願員形になってるんですけども、それでね、今この住民の方、ほんで宇治市業者交えてね、そういう話し合いの場っていうのは持たれたことあるんですか。そういう場は持てる、そういうことができるんでしょうか。木下部長。制度的にそういう場を持つようなことにはちょっとなってございません。で、今の現状としては、事業者は、まあ、宇治市と、まあ、先ほど堀委員がおられて言われたように、おそらくビジネスの話をされてくるんだと思います。で、そういうことからすると、事業者が、地域の方々とどうするとかっていうことについては、なかなか発想としてお持ちにならないのではないかなというふうには思います。で、一体そのどういうことを目的に協議するのかというちょっと私も今分かりませんけども、その場面によってはそれはあるかもしれませんし、次第によってはむしろ行政と
直接提出の方が実効性があるかもしれませんし、ちょっと内容にもよるかなというふうに思います。坂本委員、それは業者と住民の方の場っていうのはもう開発説明会の時しかなかったというそういうことでよろしいでしょうか。古澤課長。はい、住民への事業者の説明はですね、まあ、構想の段階で、まあ、一度なされたというふうに聞いております。ちょっと私直接のその時に担当ではなかったので、ただその後ですね、第2段階条例上の手続きでは第2段階として事前協議書が出た後に再度、説明会住民からの要望があれば説明会するということになっておりまして、その段取りもされてたわけなんですけども、まあ、日取りまで設定はされてたんですけども、まあ、何らかの理由でそれを行われなかったというふうな報告を受けておりまして、まあ、その後今の状態に続いているということであります。本当に、まあ、市の方はね、まあ、名称して指摘してで国からの補助金を得てということで頑張っておられてね、まあ、そのことについてはもう大いに頑張っていただきたいなと敬意を表するところなんですけども、まあ、住民の側からしたら、景観重点地区でもあり一部は特別古地の場所でもありやのに、こんな指定がかかっているのにそれでもこう動いちゃうというのね、納得ができないというか何なんだっていう思いも当然あったと思うんです。まあ、それはまた次の日程のところにありますんでいいんですが、それでね今この景観の関係で都市整備の方にお聞きしたんですけども、建設の関係で言えばこういう、ちょっと山がちょっと地盤が緩くなってるとかそういうようなこの間の災害でずっと災害復興の仕事もされてきているかと思うんですけどね、こういう場合の対策の手立てっていうのは何かあるんでしょうか。安田区長。はい、まあ、この間平成24年の南部豪雨の時にも、まあ、地元からこの写真にもございますようなこういう状況が起こったということでのご要望もいただいておりまして、まあ、その中で市が行えることについては、まあ、この間大きなことはできておりませんが、まあ、少しのそういういわゆる減災に向けた対応ということはやらせてきていただいておりますが、根本的にやはり山の所有者が個人の方である、個人といいますかそのいわゆる私有地であるということからですね、なかなか山の中まで立ち入ってどうのこうのするということはできないのが現状でございます。それと先ほど参考人の方もおっしゃっておられましたが、その万寿坂いわゆる山本墓地からの側からの水に関してもですね、この間地域から何度かご要望もいただいておりまして、それについてもいろいろと調査を行ってまいりましたが、今現状流れているところから他の場所へですね流れを変えることがまた別のところでの災害を引き起こすというようなことも考えられまして、今はその状況を維持せざるを得ないというのが現状でございまして、まあ、その下流側に当たっている一部の山本地域におきましては一部側溝をですね回収して一箇所にその水が集まらないような形での対応をさせていただいているのが現状です。で、まあ、今後どうなるか分かりませんが、そのいわゆる、私有地、いわゆるこの山がですね市の所有というようなことになればですね、まあ、それはそれとしてまた何らかの防災対策を市の方で検討する必要はあるのかなという具合に考えてございますけども、現状ではやはり民地ということでなかなかそこの部分に踏み込めないというのが現状でございます。本当にずっと、まあ、毎日生活している方のなんていうか経験っていうのがすごい少し大きいと思うんですよね。まあ、地滑りがするとかちょっと音がしたとかね、そんなに雨降ってないのに水が溢れたとかね、やっぱり何らかの
やっぱりことがあるんだと思うんですよね。そういう日常の異変気づきっていうのはすごく大事なことでありますのでね、私はまあ景観保全もさることながら防災の関係でもね、やっぱり身内だとなかなかこう思い切った対策が打てないっていうのが今現状ですのでね、公有地としてね、やっぱあの対策が打てるようにね、まあ、一日も早くあの名称して国からの補助金が下りるように、対策ができるように公有地化できるようにあの頑張っていただきたいと思います。渡辺副委員長、今のやり取りの中で当局の答弁でちょっとびっくりするようなことがありましたので発言させてもらいますが、堀委員の方からね、あのこの業者対応しっかり年度内でもということで発言あったのに対して、そんな簡単なことはないというのは発言されましたけども、それは市長の立場とも違うの違いますか。もう1年以上前ですがね、市長はもう、こういうかここにあります私有化も含めて対応することで結論出してありますやん。もうそれ1年以上経ってます。ちょっと正確にはそう覚えてないですけども、もう今堀井の方から年度内、それはもうあと1ヶ月もないですけども、それぐらいの決意をね、そんな簡単なことではないことで済まさんとやりますということでね、再度答弁していただきたいと思いますけど、どうですか。木下区長、議会では、こういう地下も視野に入れた検討を進めているという形で確か発言をさせていただいたかと思います。でもちろんあの我々ゆっくりやろうという気持ちはもうとうございますので、あの一生懸命今あの名称してあるいは施設指定に向けて取り組んでいるところですけども、まあ、あの相手のある話でございますので、なかなかあのそういった、いつ以下に必ず行けるとかいうようなタイムスケジュールが組めていないのが実情でございます。まあ、その中で、我々としても、まあ、努力を積み重ねてまいりたいという考えでございます。渡辺副委員長、あの堀さんも言われた、これ委員も言われた、この請願がもう全会一致でね採択されると思いますから、一つの大きな節、ですので、しっかりあのいろんな委員からも発言ありましたように、いろいろな努力をねはあの、評価している面もありますし、もう一歩さらに強力にね、この問題は目に見える形で良かったと言えるようによろしくお願いします。他に質疑はございませんか。内容ですから質疑をこれに提出いたします。残念休憩いたします。委員会を再開いたします。次に討論を行います。ご意見のある方はご発言願います。他にご意見はありませんか。特にないようですから討論はこれにて終結いたします。これより請願第29の2号を採決いたします。本請願は採択すべきものとすることにご異議ございませんか。ご異議なしと認めます。よって本請願は採択すべきものと決しました。暫時休憩いたします。説明
定いたします。次に日程第3議案第23号を議題といたします。当局の説明を求めます。安田部長。ただいま議題となりました日程第3議案第23号理事市支援住宅条例の一部を改正する条例を制定するについて提案理由のご説明を申し上げます。ウトロ地区住環境改善事業において現在建設を進めており平成29年度内の完成並びに周期の入居を予定しております公的住宅を新たに市営住宅として富士市市営住宅条例に規定いたしますとともに市営住宅の共同施設として管理する市営住宅駐車場を追加するため所要の改正を行うものでございます。よろしくご審議賜りご可決いただきますようお願い申し上げます。なお改正の詳細につきましては担当の住宅課長よりご説明申し上げます。中田課長。それでは資料の、富士市市営住宅条例新旧対照表条例改正議案の新旧対照表の、31ページでございます。こちらを通して、ご説明させていただきたいと思います。よろしくお願いいたします。まず31ページをご覧ください。現行の富士市市営住宅条例におきましては市営住宅の定義は条例第2条第1号あで公営住宅法第2条第2号に規定する公営住宅、また同条同号 E で住宅地区改良法第2条第6項に規定する改良住宅、また同条同号 U で特定有料賃貸住宅の供給の促進に関する法律第18条に規定する賃貸住宅としての用途を廃止した住宅及びその付帯施設で公営住宅に準じて定額所得者に賃貸するためのものとしてございます。本版条例第2条第1号 E を改正いたしまして、新規対処法32ページになりますが、ウトロ地区に建設する住宅につきましては住宅地区改良法第2条第3項に規定する改良地区に準ずる地区において本市が建設する住宅括弧以下準改良住宅と規定し改良住宅と合わせて改良住宅等と定義づけることといたしました。また合わせて建設される共同施設でございます駐車場についても第2条第2号に規定することといたします。次に同じく32ページから33ページになります第5条でございますが、ここでは市営住宅の入居者の資格を規定していますが、今回の改定では改良住宅等に係る資格については第3章の第7節として独立して規定することとしたため改良住宅について定めております第5項第6項についてはこの第5条から削除しているところでございます。次に34ページをご覧いただきたいと思います。改良住宅等についての適用除外として第6節を新たに設け第28条の2におきまして改良住宅等については、例えば第4条の入居者の募集方法は公募するものという規定をございますけれども、そういったものについて適用除外にすることを規定するものでございます。次に、第7節につきましては改良住宅等の入居者の資格等について新たに設けまして第28条の3では改良住宅の入居者の資格等について、また、第28条の4、35ページでございますけれども、こちらでは準改良住宅の入居者の資格等について規定するものでございます。なおそれぞれの条の第2項におきまして入居資格者が入居せずまた居住しなくなった場合には改良住宅等以外の市営住宅入居資格である第5条を準用する旨を規定してございます。次に、37ページでございます。こちらの、下方ですけれども第3条関係の別表第1、市営住宅の名称及び位置でございますが、名称は、伊勢田ウトロ市営住宅、位置は富士市伊勢田町ウトロ51番地の28といたします。追加でございます。また、38ページになりますが別表第2でございますが、こちらの駐車場の名称及び位置でございますが、名称は伊勢田町ウトロ市営住宅駐車場、位置は富士市伊勢田町ウトロ51番地の28といたします。追加でございます。
なお、その他の第19条、第23条、第29条につきましては、今回の改正に伴って関連する条項等の整理でございます。以上、簡単ではございますが、富士市市営住宅条例の一部を改正する条例を制定するについてのご説明とさせていただきますので、よろしくお願い申し上げます。これより質疑を行います。質疑のある方は挙手になられます。ございませんか。よし。特にない。坂本委員、これ、家賃とか駐車場料金とかいうのは、今の市営住宅と、はい、家賃の算定とですね、駐車場の算定の仕方につきましては、現在場にございます住宅と同じ形での算定を考えるところでございます。他に内容ございませんか。内容ですから質疑を行っていただきます。暫時休憩いたします。議案の取り扱いについては確認をいたします。討論される方はいらっしゃいますか。次に賛否ですが、議案に賛成の方はどうしようかな。全員賛成です。休憩前に引き続き委員会を再開いたします。次に討論を行います。ご意見のある方はご発言願います。他にご意見はございませんか。内容でしたら討論はこれにて終結いたします。これより議案第23号を採決いたします。本議案は原案の通り可決すべきものとすることにご異議ございませんか。ご異議なしと認めます。よって本議案は原案の通り可決すべきものと決しました。次に日程第4議案第24号から議案第27号までの4議案を一括して議題といたします。当局の説明を求めます。木下部長。ただいま議題となりました日程第4議案第24号宇治市まちづくり市議会設置条例を制定するについて、議案第25号宇治市良好な居住環境の整備及び景観の形成を図るためのまちづくりに関する条例の一部を改正する条例を制定するについて、議案第26号宇治市旧市地区条例の一部を改正する条例を制定するについて、議案第27号宇治市屋外広告物条例の一部を改正する条例を制定するについて、以上4議案を一括してご説明申し上げます。本件は空地の維持に関する事項について、良好な景観の形成と一体的に宇治市まちづくり審議会で調査審議ができるよう条例を制定いたしますとともに、関連する条例につきまして所要の改正を行うものでございます。なお詳細につきましては担当よりご説明させていただきますので、よろしくご審査いただきご可決賜りますようお願い申し上げます。田中理事官。はい、それでは議案第24号議案第25号議案第26号および議案第27号につきまして順にご説明いたします。お手元の資料、宇治市まちづくり審議会設置条例の制定および関連する条例の一部改正についてをご覧ください。まず1点目、条例制定および条例改正に至る考え方についてご説明いたします。本市は平成20年から宇治市まちづくり景観条例を施行し、合わせて宇治市景観計画を策定して良好な景観の形成を推進しております。一方、地域主権改革一括法の施行に伴い、平成27年4月から宇治地区における許可事務を本市で行っておりますが、これまでの間許可事務を行う中で宇治の維持に関する事項について景観計画との整合など改めて調査及び審議する必要があると考えています。つきましては宇治の維持に関する事項について良好な景観の形成と一体的に宇治市まちづくり審議会で調査及び審議をするために必要な条例の制定や改正を行います。次に2点目、条例制定及び条例改正の概要についてご説明いたします。お手元の資料1を下の図をご覧ください。
上が現行で下が今後を示しています。現行の宇治市まちづくり景観条例では、まちづくり審議会の設置、まちづくりへの市民参加、景観の形成、開発事業の調整などについて条文化しております。宇治市屋外広告物条例では、まちづくり審議会との関連付けについて条例の中で条文化されていますが、宇治市宇治地区条例では当面京都府の事務を引き継ぐことを主眼に置き、京都府宇治地区条例を基本に条例を制定をいたしましたことから、まちづくり審議会との関連付けが明確に条文化されていませんでした。そこで下の図にお示しするように、今後は宇治市まちづくり景観条例のうち、まちづくり審議会の設置に関する部分を新たに宇治市まちづくり審議会設置条例として制定し、この設置条例と関連付けを明確にするため、宇治市まちづくり景観条例、宇治市宇治地区条例、宇治市屋外広告物条例の一部を改正することといたしました。次に3点目、宇治市まちづくり景観、宇治市まちづくり審議会設置条例を定める内容についてご説明いたします。お手元の資料2をご覧ください。本条例は宇治市まちづくり審議会の所掌事項を拡充するため、現行の宇治市まちづくり審議会条例第7条に定めるまちづくり景観条例、失礼いたしました。第7条に定めるまちづくり審議会の設置に関する条例を独立させ、条項を独立させて新たな条例を制定するもので、まちづくり審議会の組織及び運営に関し必要な事項を定めるものです。条例に定める内容でございますが、資料2において一覧表にまとめております。第1条で本市の付属機関としてまちづくり審議会を設置することについて条文化しております。第2条では所掌事項を規定しており、第1項で宇治市まちづくり審議会において調査及び審議する事項として、1、宇治市良好な居住環境の整備及び景観の形成を図るためのまちづくりに関する条例に規定する事項、2、表彰に関する事項、3、宇治市屋外広告物条例に規定する事項、4、宇治市宇治地区条例に規定する事項、5、その他まちづくりに関する事項のうち市長が必要があると認める事項を規定し、第2項ではまちづくり審議会からの権限についても規定しております。第3条ではまちづくり審議会の組織、第4条では委員等の任期、第5条では審議会の会長や職務代理、第6条では審議会の運営、第7条では意見の聴取等、第8条では部会の設置、第9条では庶務、第10条では委任について規定しております。また不足において施行期日と会議の特例を規定しております。続きまして、議案第25号、議案第26号、議案第27号の3つの関連する条例の一部改正について順にご説明いたします。まず1つ目、議案第25号、宇治市良好な居住環境の整備及び景観の形成を図るためのまちづくりに関する条例の一部を改正する条例を制定するについてご説明いたします。お手元の資料、条例改正議案の新旧対象表39ページをご覧ください。改正案の第7条、まちづくり審議会の設置については、宇治市まちづくり審議会条例を制定いたしますことから条文を削除いたします。次に新旧対象表40ページをご覧ください。改正案の第8条第4項において、宇治市まちづくり審議会設置条例第1条に規定する
富士市まちづくり審議会の意見を聞くように規定します。第10条2項において都市計画審議会について明確化し、文言等の整理を行っております。第14条第4項において都市計画審議会について文言の整理を行っております。2つ目、議案第26号宇治市空地地区条例の一部を改正する条例を制定するについてご説明いたします。お手元の新空対象表41ページをご覧ください。改正案の第11条の2において市長は空地の維持に関する重要な事項について必要があると認めるときは宇治市まちづくり審議会の意見を聞くことができるに規定します。また11条の3において空地の維持のために必要な情報を収集し、または専門的な助言を聞くため空地に関する相談員を置くことを規定します。3つ目、議案第27号、宇治市屋外広告物の一部を改正する条例を制定するについてご説明いたします。お手元の資料新旧対象表42ページをご覧ください。改正案の第30条において市長は20条の規定による命令、21条第1項に規定する表示または同項第2項の規定による公表をしようとする場合において、および広告物に関する重要な事項について必要があると認めるときは宇治市まちづくり審議会の意見を聞くことができるように規定します。次に、改正案の第3条の2において広告物に関して必要な情報を収集し、または専門的な助言を聞くため広告物等に関する相談員を置くことを規定します。以上、議案第24号宇治市まちづくり審議会設置条例を制定するについて、および議案第25号、議案第26号、議案第27号の関連する条例の一部についてのご説明とさせていただきます。よろしくご審査いただき、ご可決賜りますようお願いいたします。これより質疑を行います。質疑のある方、聞いております。宇治市まちづくり審議会を設置されるということですけれども、内容には会長また15人以下の委員を置くというふうになっております。人選は、どういった感じで行われるんでしょうか。皆さん、今日はすでに宇治市まちづくり審議会については、まちづくり景観条例が、施行された後に、本市ですでに設置をしておりまして、今回条文の整備として審議会条例を独立させたということでございますので、審議会そのもののメンバーについては現在のまちづくり審議会を、継承していきたいというふうに考えております。ただ条文が新しく、条例が新しく設置されますので、第1回目の審議会を、この条例可決後に、順次開催する中で、会長等も新たに選任をしていただく必要があるかなというふうに考えております。このじゃあ今現在もうすでにある、また名前が変わるまちづくり審議会ですけれども、開催はどのぐらいの頻度で行われているのか。木下部長、名前は同じでございます。それと開催の頻度なんですけれども、特に決まったものはございませんが、通年ですと、例年ですと、春に一度、それから、あと必要に応じて、例えば地域のまちづくり協議会の皆さんが、協議会の認定をして、いただけへんかというの申し出があったときからですね、あるいは今回ですと、空地の件が議題に加わりますので、そういった案件があったたびに、必要に応じて開催しているということで、毎年、1年間に数回は開催しています。
ます。岡本委員、はい、お願いいたします。審議及び調査事項の中の括弧の2番の表彰に関する事項という、その表彰というのはどういうことなんでしょうか。表彰についてでございますが、良好な住環境の整備及び良好な住環境の整備及び景観の形成に良好な居住環境の整備及び景観の形成に著しく貢献したと認められる市民、団体、事業者等を表彰するものと記載されております。それは、まあ、看板がそんな大きくもなく、景観に詳しくもう少し教えていただきますと、どういう、具体的に、はい、すみません、例えば事業関係の会社の建物が、有事に表彰、木下部長。はい、まだ表彰 の、 事例は現在ところまだないんですけども、はい、例えば、地区まちづくり協議会の活動を、まあ、やっていただく中で地域にとって、まあ、非常に貢献されたとかですね、そういった方を表彰する、あるいは団体を表彰するというようなことを想定しています。はい、今後に分かりました。ありがとうございます。坂本委員、屋外広告物の条例、古市地区条例のところで、屋外広告物の投稿条例は第30条の2というところで、古市地区のところでは11条の3のところで、古市の相談員を置くっていうふうになってるんですけど、この相談員っていうのはどうしてがなって、まあ、どういう身分でなるんでしょうか。現在相談員に対しましては、5名の方を相談員として、任命しておりまして、主に学識経験者を中心に、委任しております。もうすでに今のまちづくり景観条例の中にもこういう方はいらっしゃるということで、で、まあ、引き続きやっていただくということで、よろしいですかね。はい、これ、前、2月の2日の委員会でも、こういうのを出したいと変えたいということで、事前に委員会に報告していただいたんですけど、まあ、その時も、こういうことなんかなと、まあ、勝手にいろいろ解釈してたんですけど、改めてね、お聞きしたいんですけども、今の、まちづくり景観条例では、まちづくり審議会が組み込まれている第7条にね、あるわけですけども、それでは何が不都合なんでしょうか。まあ、区域の、事務をもっと、まあ、これを担任事項にするということで説明されているんですけど、今のままでは何ができないんでしょうか。何が難しいでしょうか。はい、今のままではですね、あと風地の維持に関することについて調査及び審議をしていきたいというふうなことを考えております。で、それにつきましてはですね、今条文化がされておりませんので、まず条文化していきたいと。で、その中でですね、やり方と条文の作り方といたしまして、まずは今のまちづくり景観条例にある第7条ですね、それを別途まちづくり審議会設置条例という形で抜き出しまして、それぞれの条例のまちづくり景観条例、まあ、景観に関する事項、その他まちづくりに関する事項、それから屋外広告物、そして風地というのを関連付けていきたいという形で明確化していきたいと
というふうなことで考えて今回条例改正をするというものでございます。条例制定および改正をするということでございます。今あの、まあ、あれ建築条例もあるし屋外公共建築条例もあるし、まあ、町自身は7条にあるんだけどこういうふうにあってそれでは屋外公共建築空地のところが機能していないということなんですか。その中身をもっと充実させたいということになるんですか。よう分からへんだけどね今それぞれ条例があるのにね。なので町づくり景観条例があってやっているのに何が不足っていうか、足らなくてなんでこういう形をねわざわざするのかそれはいいか悪いか別個としてねなんでなんかっていうところをちょっともうちょっと分かりやすく教えていただきたいんですけどね。大きく捉えますと、うちの景観をどうやって守っていくかということで、私どもいろんな法律、あるいは、制度を使ってやっているわけでございます。例えば、宇治市の景観計画に基づいて、例えば重点地区ですと、一軒一軒の建物に対して、改築、もしくは新築されるときには、いろいろ、助言をさせていただいたり。あるいは通知をいただいたりということで、景観の形成を、少しずつですけども進めていっているところで一方その、区域が全く一緒ではないんですけども宇治には風致地区というのがございます。でここについては京都府から条例を引き継いでおりますのでこれは届出制ではなくて許可制、許認可制という形になってございまして古くからいろんな基準を持って京都府が、指導されてきた経過がございます。でこの、いろんな制度の中身とですね我々が、作ってきた景観計画の中身がやっぱり少し違う部分がございます。必ずしもやっぱり当時富士地区が設定された時の考え方と、それから景観に対する考え方というのは時代とともに進化してきておりますし宇治市の場合はさらにそれに重要文化的景観の選定ということも加わっておりますのでそういった部分で、宇治の富士地区の制度運用についてもやっぱりもう少し景観を守るという側面からも、手を加えていく必要があるのではないかなというふうに今考えているところです。で今まで風致地区に関しては、行政の事務として、全て許認可をやってございましたけども風致地区の制度を大きく変えたりあるいは、風致地区の運用をもっときめ細やかにしていこうということになると、いろんな観点から市議会等で専門的なご意見をいただく必要があるかなというふうに考えまして、今回はこのまちづくり審議会という場でですね景観計画もそれから自治区もそれから屋外広告物も全て一括してご議論いただくような仕組みを作っていきたいということで今回の条例改正に至ったということになります。坂本委員どこかからそういうちょっとこう意見なんかも出てこういうふうに変わってきたんですけどもう少し、市の方がそういうふうにこれはちょっとまずいねということで気がついて変えようということになったのか地域住民市民のところから声が上がって変えるようになってきたのかその辺はいかがなんですか。そういう意味では両方ございまして実際に京都府から富士地区の条例引き継ぎまして毎日のように許認可事務をやり続ける中で、それ以前に、実際に運用しておりました景観計画と、やっぱり少し変えていった方がいいかなという部分も当然ございました。でそういう部分とそれから先日、表参道商店街、売り出しの方もですねそこでまちづくり協議会が新たに、設置されましてそこのまちづくり協議会活動の主な活動内容が、景観の形成であったり景観について考えてきたというお申し出もいただいております。でその部分は特別風致地区にも該当いたしておりますので
景観の問題というのは、地域にとって、景観計画上の問題でもあり、地域の、まあ、制度上の問題でもありますので、双方が、連動している内容でもございます。でそこで、まあ、一体的に審議する場が今後とも、まあ、必要ではないかなというふうに考えています。岡本委員、どういう方向に行くのかなというのはもう一つよく分からないんですけど、2月2日の委員会の中で、富士地区における許可基準と景観計画との整合を図るため建築物等の規制方針を再検討する必要があるというふうに説明願ったんですけども、答えたんですけども、これは建築物等の、まあ、今までいうと表参道で言えば、10メートル、方から10メートルとかね、いろいろ規制もあるんですけども、そういうことも含めて、まあ、表参道に限らず宇治地区だけじゃなくて全体の、建築物とか高さとかいろんなことを検討していくということになるんでしょうか。木下区長、はい、今後、まあ、どのようなことを議題にして、新しくできますこのまちづくり審議会、まあ、前の組織を引き継ぐことにはなると思いますけれども、まあ、その中で議論していくことがまだこれからという状況でございますけれども、現在私どもが、まあ、非常に景観行政を進める中で課題かなというふうに思っておりますのが、富士地区では、例えば特別富士地区では全面道路から3メートルのセットバックでございます。隣接から、何メートルか離すというのは、まあ、かなり、厳しい規制がございます。で一方で景観計画で謳っているのは町並景観の統一でございますとか軒先を揃えていくとかですね、まあ、そういったことも謳っているところです。でそういうところをどのように整合させていくのかというのはいろんなやり方もあろうかと思いますので、そういったところも含めて、いろいろご議論いただいていく場として今後運用していければなというふうに思っております。岡本委員、これ、いうことであれば風致のところでも、なんていうかいろいろな基準みたいなのを、まあ、大体ちょっと検討していくということになってくるんですかね。まあ、その先ほどおっしゃってた、まあ、表参道のところから声が上がっているということで、まあ、いろんな店も できているんですけどね、昔からある店からちょっとたまに行くとほんまに様変わりしてるからびっくりするんですけども、まあ、そこで、どういうふうにしていくかというのは、まあ、そういうのもあって町づくり協議会が生まれて誕生させて頑張っておられると思うんですけども、今の部長のご説明で言えば、まあ、風致地区条例の関係なんかで、まあ、あそこ特別風致でもあるんですけども、まあ、その3メートルセットバックとかそういうようなのがいかがなもんかというどうなのかということも含めて検討していくと、風致の中のいろんな今の規制基準みたいなのも、まあ、検討していただくということに、今度ね条例改正になればそういうことになってくるんでしょうか。木下部長、先ほども申し上げましたように、どのテーマで議論していくかというのは まさにこれからというところでございますけれども、この間行政事務を進める中で、そういった基準が景観計画と風致の中では、完全に一致していない部分もありますので、それを、まあ、どちらに合わせていくのかというのは、そういった議論の中で、しっかりと議論をさせていただきたいと思います。坂本委員、例えばね、さっきも双子山の請願の審査があったんですけども、こういう例えば、こういう町新条例を作って、でこの特別風致とか景観重点地区とかいろいろして受けてる、まあ、そういうところのところでこういうような問題がね、開発の問題がもっとそう速やかに解決できるような、そんなふうなことになってくるんでしょうか。木下区長、風致地区制度というのは基本的に家を建ててはいけないという制度ではございませんので、
あのかなり厳しい条件はつくものの、日程もし開発があれば、市街化区域内であれば、あの基本的には認めていかざるを得ないという状況です。で、双子山の件とはちょっとなかなかその風致の制度だけでは守りきれないということもあって、あのもう新たに史跡とか名称とかいう取り組みを加えて何とか守っていきたいという動きをしているところでございます。で、景観を守るということでいきますと、あの宇治市の景観計画だけでもなかなか守りきれない部分も当然ありますし、風致地区の制度だけでもなかなか守りきれない、我々行政を預かる者としては、その今ある制度をいろいろ駆使しながら、あるいはその今ある制度でないものについては、また国や京都府とも協議しながら、あの何とかあの守っていけるような工夫を常にしていく必要があるかなというふうに思っています。本当にあの具体的な姿がなかなかわからないんでお聞きするんですけども、あの議会でも何回もね、いろんな委員さんが取り上げた、あの宇治橋西詰の連行の、広告版っていうか、掲示板っていうか、ありましたけども、ありますけども、ああいうのは、例えば、こう、町新条例なんか作られて、広告物条例もそこでちょっと手直しがある、あの改正があるんですけども、こういうようなものについても、なんていうかな、ある程度ね、そういう、景観重点地区とか、風致地区とか、そういうような中にあっては、規制がかけられていくということで、いいんでしょうか。井上局長。屋外国物についてはすでに規制がかかってございますし、あの例えば色、それからデザイン、そして、看板の大きさですね、それからあの電飾とかいろんなのやり方、そういったものについては規制がございます。ただそもそも屋外国物そのものが個人の財産でもございますので、の一定の猶予期間というのがございまして、その間でいろいろ改善についてご協議をさせていただいているというのが現状でございます。で、 できる限り、今の町の景観が良くなるように、我々も、地域の方々に PR なりご説明なりを進める中で、少しずつでも良くなるように努力をしているところでございます。町づくり景観条例、宇治の町づくり景観条例って、景観と町づくり、開発と景観が一本化したような条例だと思うんですけども、じゃあ今さっきね、部長の方がご説明いただいた、風致の関係でいろいろと検討していただくということなんですけどね、その、そういうところで検討していただくにしても、その基準がないとどっちに行くのかわからないじゃないですか。わからないと思うんですよね。事務方、市の方は何か考えていらっしゃるのかもしれない、そっちの方で検討を進めていかれるのかもわからないけど、私たちはその風致に関する条例っていうのは今の条例しかないわけですから、それしか考えようがないわけですよね。例えば京都市のような風致地区のその景観計画を作るとか、その審議会を作るとか、そういうような規制というか基準というかね、ガイドラインというか、そういう大きなものがあるわけではないですし、屋外の広告物に対しても、一定のあれはあるんですけども、その京都市のようなそういう、ものでもないし、一体どっちの方向に向かっていくのかいうのがちょっともう一つよくわからないんですけどね、宇治市としてはどういう方向でやっていこうというふうに考えていらっしゃるんでしょうか。すでに宇治市の方向性というのは景観計画に、かなり書き込みはしてるんですけども、景観計画の中には別途屋外広告物の部分にもいろいろ考え方はお示しさせていただいていると思っております。でただ町全体としてなかなかその基準通りになっているかというとそうではないので、なかなか分かりにくい部分もあろうかと思いますけども、考え方はそういうふうに示させていただいているところです。ただ
福知地区が来ましたときに、もともとやっぱり違う行政団体が運営しておりましたので、必ずしも細かいところまで一致しているわけではございません。そういうところを今現在一体的に運用する中で、例えば空地に関する取り扱いあるいは基準とかですね、そういったものを変えるべきであれば、この市議会でも議論をいただく中で、そういった基準を変えていくということもあり得ると思います。風紀でも、倉敷とか鎌倉とか、景観大臣にしているような町なんか、かなり風紀条例なんか、細かくいろいろやってますんですけどね、まあ、宇治市は、京都府の条例を順次でという形になっているんですけど、これだけ景観行政団体であり、世界遺産があって、史跡もたくさんあってね、日本の中でも類を抜くようなね、そういう町であれば、やっぱり風紀地区条例、その法的ないろいろ縛りというのは、弱いということはおっしゃるんだけど、やっぱりそれぐらいの中身のある風紀地区条例なんか作っていくような、そんな考えはどうなんでしょうか。もうここに町自身のところにお任せをして、もう検討してもらうんだということで、それいかがかなっていう感じは思うんですけども、どうなんでしょうか。木下部長、はい、どの場所でどの会議で審議をするかっていうのは、いろんな考え方あるかとは思います。例えば一緒としたんですと微風資源で議論されてますし、その中で屋外国物も合わせて議論されているかというふうに思っております。で、宇治の場合に何が一番合ってるのかっていうのを、この条例改正を進めていこうと考えた時にも、いろいろ町内でも議論をさせていただきました。でその中でやっぱり今まで、景観計画そのものについても、まちづくり審議会、以前は、景観審議会と呼んでたんですけど、その景観審議会の委員会の中でもご議論をいただきましたし、それから今回の条例が改正になりますと、風地に関する基準でございますとか、それから景観計画の中身、そういったものを合わせて一体的にご議論いただくことになるということで考えているところです。で、私どもとしましては、景観の形成と風地の維持というのもほとんど表裏一体だと思っておりますので、エリアが、若干ずれてますのでね、いろんな使い方が出てくると思うんですけども、同じ視点でもって見ていくべき事項かなというふうに考えています。本当に時間もあれですのでなんですが、例えばね、今先ほど表参道の話が出ましたけども、白川なんかね、私はもう本当に力を入れてやっていかんと、ここ里山 の、 景観ということで重点景観重点地区にもなっているんですけども、今の風紀地区条例や景観計画の中ではね、実効性がないんですよ。実効性があって、なおかつその里山の風情を守って景観を守って、そういうものにするにはどうするのかということね、根本的にやっぱり考えていかないと、いろいろ規制はかかっているけども、実際職員の皆さんも行かれたら分かるかと思いますけども、畑が耕作されないで、そのままとかね、鳥獣被害で網がいっぱい張り巡らされてるとか、資材置き場になってるとか、どんどん里山の風情っていうのは壊されていってて、住民の皆さんもこれどないしたらいいんやろうという感じで、悩んでいらっしゃるという、そんな状況ですよね。そうなるとやっぱり人の支援もやし、なんだかもやっぱりきちっとした条例作りが必要ではないかっていう感じでね、非常に思っております。これは要望しておきますけども、以上です。ちょっとだけすみません、教えてほしいんですけど、このまちづくり審議会の役割ですよね。で、
その要はその町づくり審議会に何かその決裁権であったり、例えば裁量であったり権限というのは付与されてるんですか？審議会ですので、あの行政の決定するとき、行政の意思決定に際してですね、意見をいただくというふうなことになっております。で、あと何について、あの審議会にかけていくかということは、まあ、先ほどご説明させてもらったような条例等にですね、記載されている内容について、あの審議調査を、調査および審議をしていただくということになって考えております。これまでにその行政都市整備部なり建設部が重要な意思決定をする中で、このまちづくり審議会の意見を聞いて、それがズバリ反映された案件というのはあるんですか？あの今のまちづくり審議会になってからでございますと、例えば地区まちづくり協議会の認定でございますとか、あるいは協議会の皆さんが作られた計画の認定でございますが、そういったところを、まあ、諮問させていただいて、で中身についていろんなあのご意見をいただきながら、結果として、そういった計画の認定なんかをやっていただいているところです。でその前進でございますと、あの例えば景観審議会やったとか、あるいはの町づくり条例の検討委員会というのは2つが合わさって今の審議会になっているんですけども、の景観計画の策定でございます。そういったものについてもいろいろご意見をいただいてきたというところです。これの報酬はもちろん委員さんには出るということですか？はい、報酬は、出しております。出ている人でいいと、はい、すみません、あの行政委員というのがおりまして、この方については報酬は出しておりませんけれども、あの学識経験者にはですね、あの報酬の方を出しております。あのまあ、何が言いたいかと言いますとね、結局まあこういういわゆる意見を求めるようなです、ね、審議会的なもの、まあ、これだけじゃなくてね、まあ、いろいろあると思うんですけれども、やっぱりその、まあ、市長も常々ね、その、まあ、あの財政のことも言われる中でね、やっぱりその本当にこう効果のあるものはやっぱり残してより拡充する、で、まあ、もう役目の終わってるものとかね、そういうものについてはやっぱり一定整理していくことが必要だと思うんです。なので、まあ、今おっしゃったようにね、まあ、実際その意見を聞いていい形になっているというね、まあ、そういうあの実績があると、でこれからもそういうことで期待されているということであればいいと思いますけれどもね、やっぱりそのなんていうかな、ただこう追認期間であったりとかですね、あのアリバイ作りみたいなね、まあ、そういう期間であればですね、やはりそのあたりはもう一定の整理が必要なのかなということでがありましたので、まあ、質問させていただきましたけれども、まあ、あのやっぱりその宇治市にとって景観であったり風致の問題っていうのは、あのもちろんその町を守ってい いくということについてもそうですし、あるいはその企業活動のね、まあ、あのいわゆる利益にも関わってくるところでもありますので、まあ、そのあたりはね、またあのやっていただきたいなと思います。以上です。2月2日の説明聞いたときには、もう景観と風致を統合的に考えていくので、仕組みとしては分かったんですけども、今お話聞いてて、もう堀井さんの話じゃないですけど、追認期間だけじゃなしに、逆にこれ風致景観行政が進むかどうか不安になってきた面があるんですけども、具体的に例えば風致条例とセットバックね、2メートル3メートル言われました、2メートル、それを今度なんか景観のためにその基準を緩くするというような雰囲気を今受けたんですけども、だからそういう狙いやったら、この風致と景観の行政が進むんじゃなしに、逆にそれぞれ都合に合わせて、あの追認的なそういう行政になっていくんちゃうかという思いがあるんですけども、まあ、先ほど話の中で、あの双子山の問題もこの今の景観行政の体制の中ではストップかけられんとかね、そんな部長の話もありましたけども、これ宇治市全体が景観区域になってるんでしょ、それが守れないような景観の今行政の中で、これを やれば例えば景観も風致もさらに進むっていうあれが分かればよかったんですけど、今話聞いてたら
何かちょっと風一の許可制の基準がちょっと厳しいので、それを変えたいというような、そういうのですか、具体的には。木下部長、あのまさにこの審議会で何を議論するかは、まあ、これからの課題だとは思っておりますが、先ほど申し上げたのは、あの風打ちの、京都府から引き継いだ風打ちの基準とですね、それから宇治市が、まあ、この間運用してきた景観計画、とりわけ重点区域のいろんな指導をしていくための基準とが、必ずしも全て一致しているわけではございませんので、そういった不一致の部分、違いがある部分を、まあ、どういうふうにしていくのかっていうのを、まあ、議論していくのが一つのこれからのテーマになるのかなということでご紹介を申し上げたところです。で、他にも今後景観に関しては、どういうことが起こるかっていうのは、まあ、いろいろ分かりません。あの例えば二川山の問題が突然、出てきたようにですね、あのいろんなことが景観を守る上で発生すると思います。まあ、そういったことを議論いただく会議の場として、今回条例を改正させていただく中で、景観、風致、屋外彫刻物、そういったものを一体的にご議論でしていただけるような、会議体、組織体を、まあ、作らせていただきたいということでございますので、よろしくお願いします。他に質疑はございませんか。他にないようですから、次はこれにて終結いたします。暫時休憩いたします。議案の取り扱いについて確認いたします。